はい、どうもです。ということで本日はですね、ちょっとタイトルの通りなんですけど、今回なんと堀米ダンク当選しました。今までこういうスケートショップで抽選して当たったことね、一回もなかったんで、今回やっと初めて当選しました。もう最近は当たんないから簡単に抽選できる FTC とモータルのオンラインだけやってたんですけど、今回 FTC で当選しました。いやもうほんととうとう来たな、この時が。はい、ということでまずボックスカラーなんですけど、今回限定カラーになっていて、ボックス全体のカラーリングがクリーム系のカラーリングで、ナイキのロゴがシルバーにカラーリングされてます。一応付属品でこのナイキ SB のステッカーもね、今回ついてきてました。はい、ということで肝心のスニーカーがこちらになるんですけど、いやちょっと改めてね、カラーリングもうめちゃくちゃかっこいいんですけど、今回写真と見比べると若干実物カラーリング違ったりとか、あと普段のダンク SB とね作り少し違う部分があるんで、その辺ちょっとね細かく、紹介していこうかなと思います。で、まず今回のスニーカーのカラーリングなんですけど、今回堀米くんが初めてスケボーを練習した大島小松川公園っていうね、アスレチックとかある公園があるんですけど、そこの公園をイメージした、カラーリングになってます。なので全体的なアッパーのカラーは公園の地面とか風景のカラーが主に入ってるんですけど、ヒール部分のピンクに関しては、公園から毎年春になると見える、桜のカラーリングをね、取り入れてるみたいです。確かスニーカーズのライブで言ってたのが、このウルフグレーが地面のカラーリングで、ブラウンは多分土とか木のカラーリングだと思うんですけど、スウッシュのオリーブは何だろうね。このスウッシュのオリーブは多分草とかのカラーリングなのかな。自分的にはこのアッパー全体に使われてるウルフグレーっていうカラーリングの色味がね、すごい大好きで、ちょっとグレーの青っぽい感じのカラーリングなんですけど、まあスケシューとしてもね、かなりかっこいいカラーリングかなと思います。で、このウルフグレーの部分は、ヌバックをね、使用してます。で、写真とね、すごい違うなと思ったのが、このつま先のホワイトの部分。これ写真だと、結構真っ白な感じかなと思ったんですけど、これ実物、他のスニーカーと比べると、セールカラーになってるんですよ。これがね、個人的には結構嬉しい誤算で、ここがホワイトだと、もうちょっとね、このウルフグレーと比べると、色がちょっとはっきりしすぎるんですけど、まあ、こっちの方が使いやすいカラーリングになってるかなと思います。そしてスニーカーのサイドには羽の紋章がデザインされてるんですけど、これ堀米家の家紋がデザインされてます。スニーカー自体に自分の家紋をデザインするっていうのがもうまずすごい珍しいことだと思うんですけど、この家紋の意味としては、堀米くん自体が普段から家族とか友達をね、かなりまあ大切にする人で、まあその意味もね、ちょっと込められてデザインされてるんですけど、実際この羽のデザイン自体、堀米くんともイメージすごいマッチしてるし、まあ日本人はね、どの家も家紋って一つは持ってるので、こういう日本らしいデザインもあるから余計欲しくなる一足ですよね。ちなみに自分はね、ちょっと家紋は自分の家紋知らなくて、もうアニメでしか聞いたことない。まあ、そもそも堀米くんの顔を見るだけで、もう家族とか友達大切にしてる顔だなっていうのがもうわかるよね。まあ、それに関しては俺も負けないけどね。友達家族一番。昔高校生の時に友達がインターフォンをして遊びに来たんですけど、その時ね、ちょうどなんか昼寝してて、もうめんどくさいから、大声で、今眠いからいないって言ってって、イルス使ったらもうそれがもろインターフォンに聞こえてて、もうイルスがバレたっていう。まあ、イルス使っても笑ってくれるぐらい友達は大切です。ちなみにこの家紋は、シュータンの裏側にも薄いピンク色っぽいカラーリングでデザインされていたりとか、あとね、インソールにもね、デザインされてます。で、ヒール部分のブラウンとピンクに関しては、こちらはね、スウェードが使われてます。いや、ピンクのとこはね、多分ヌバックかな、これ。で、ミッドソールにはセールカラーが使われていて、アウトソールにはブラウンが使用されてます。はい、そしてシュータンのロゴのデザイン、個人的にすごい大好きなんですけど、ナイキ SB のロゴに、今回、ユーと堀米の名前が入ってます。もう今までね、ここにいろんなコラボの人の名前入ってるのを見てきたけど、やっぱりここに日本人のね、名前が入ってるっていうのはね、本当にすごい。で、シュータンの作りが普段のナイキ SB と少し違っていて、普段だとメッシュが使われてるんですけど、今回ね、ナイロン製っぽい素材が使われてます。で、ボリューム感もね、普段のメッシュだと結構分厚い感じなんですけど、今回のシュータンはね、SB には珍しく、少し薄めのシュータンになってます。で、同じくね、中の履き口の周りも、今回ね、ここもメッシュじゃなくて、なんかね、ちょっとしっとりした感じの生地感。
普段のダンクよりちょっと圧迫感があって、作りがちょっとね狭く感じます。自分普段のマイサイ 27.5cm 購入したんですけど、ちょっとねやっぱここだけ若干きつい感じがしますね。でインソールのデザインなんですけど、あのリークサイトの紹介とかでこれ堀米くんの苗字の米から米粒でデザインされてるんじゃないかって言われてるんですけど、これ実際ね桜の花びらでデザインされてます。実際はね桜の花びらでナイキの SB と、堀米家のね家紋がデザインされてます。はい、そしてナイキの黒タグはこんな感じです。で今回シューレースがピンクとブラウン2つ付属されてます。いや今回ねこの付属のシューレースがどれつけるか本当にすごい迷ってて、みんなどれつけんの？確か堀米くんが始球式やってた時はピンクのシューレースつけてて、でこの間の大会とかだと確かブラウンつけてたのかな。はい、まあちょっとね実際にシューレースとかいろいろつけて、実際に履いてみたいなと思います。Let's goI wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?いかがだったでしょうか。皆さんはシューレースどのカラーリングが一番好きですかね。ちょっとまだあのこの動画撮った後に着画撮るんで、実際まだ自分自身はね履いてないんですけど、まあ、今んとこは個人的にホワイトかピンクにしようかなと思ってます。やっぱり何でもそうですけど、一番最初に出たっていうのがね本当にすごい意味があって、もうずっと語り継がれるんですよね。まあ、特にこの堀米くんのコラボに関しては、またオリンピックが始まったらね、また注目されるスニーカーだと思うし、世界的に確か足数が5万2000足とかなんですよね、リークだと。まあ本当にリーク通りだったら、もう足数めちゃくちゃ少ないですよ、5万足って。トラビスとかでもね、十何万足とかあったりするんで、そう考えるとね、本当に足数少ないし、今回あの日本がね結構優遇されてて、日本が持ってる足数って結構あったと思うんですけど、まあこれから徐々にね海外にも流されていくって考えると、どんどん入手困難になっていくんじゃないかなと思います。今回ダンク SB には珍しくレザーの質感が天然比較のみ使ってるので、レザーの質感とかもね普段よりかなりいいんですよね。あのちなみに今回スニーカーズも限定オファー、もう多分4年ぶりとか、ほんと久々に来たんですけど、あの決済エラーがあって不具合で全然購入できなかったんですよ。あの仕事中に見ててすぐね仕事戻らないといけなかったんで、限定オファー買えなかったんですよ。だからもし先に FTC で買えてなかったら、もう多分キチガイになってたわ。はい、ということで今回ねちょっと久々にスニーカーレビューの動画出したんですけど、最近ちょっとアパレルの紹介とか多かったんで、まあ、こっからまたねスニーカーの紹介とか多くなっていくかなと思います。はい、ということで今回の動画は以上となります。よければチャンネル登録と、高評価よろしくお願いします。どうもご視聴ありがとうございました。